今日は全国的に気温が高く春の暖かさとなっています。石川さん、はい、もう午前中のうちから皆さんから暖かいという報告届いていますね。そうですね、はい、それを通り越した暑いというような方もいらっしゃるようなんですけれども、はい、まずですね衛星画像を見ていきますと北日本から西日本にかけて、晴れているところが多いと。一部ですね雨降っていますけれども、まあ、それ以外のところはおおむね、雲あまり広がっていないといった状況ですね。九州ではこの赤いところが多いんですけれども、赤いところは15度を超えているところですね。すで、はい、に鹿児島では 19.7 度ということで、まあ、20度に迫るような、暖かさということですね。東日本でも、15度を超えている、房総半島ではですね15度を超えているところが、まあ、出てきているといった状況です。はい、このように西日本中心に15度を超えるような、気温になっているわけなんですけれども、はい、上空1500メートルの、気温ですね、こちらですね、まあ、冬になるとこれマイナスになる、ところが多く、日が多くなるんですけれども、今日は、はい、プラスの気温ですね、1500メートルで、この太い線が9度ですから、鹿児島、周辺はですねプラス6度の、暖かい空気が入ってきて、西日本はプラス3度の空気ということで、はい、まあ、この季節と比べますとかなり空気自体が暖かいということですね。それに加えて、はい、皆さんからの報告の通りですね、このようにもう晴れているということで日差しが、暖かくなる強いということで、この2つが、合わさってですね、まあ、このような、高い気温になっているということになるわけですね。まあ、鹿児島などではですねすでにもう予想最高気温を超えてしまいましたので、まあ、20度に行くかどうかというところですけれども、それ以外のところもですね、18度17度といったところで、4月、上旬から中旬並みの気温ということですね。はい、札幌も、プラス6度ということで昨日と比べても高いと、こちらもですね4月並みの気温ということで、まあ、全国的に、春の暖かさと言っていい状況ですね。あと若干もう少し気温が上がってくるかと思います。今日は全国的に気温が高くなっております。雪解けや花粉の飛散には十分にご注意ください。